はい、皆さんこんにちは。ドラマーの山上幹夫です。いつもご視聴ありがとうございます。いつもドラムインストラクターって名乗って動画撮りますけども、今回なぜドラマーとしか言わないかというと、まあ、今回は全然教則とかではなく、ただドラムのいろんな機材を叩きまくるだけの動画ですので、ご了承ください。ツイッター界隈では特に有名な方で、タクさんっていうですね、ご自分でドラム機材大好きおじさんと名乗っておられますけども、ドラムコレクターの方がおられるんですが、その方の、スタジオに お招きいただきまして、ちょっと行ってまいりました。前々から行きたいなと思ってたんですけども、いや、そしたらほんとすごかったです。もう半端なかったですね。というわけで、ちょっとどんな感じだったかご覧になってください。今日はちょっとこういう方のお宅に大丈夫ですか？はい、大丈夫です。すごいですね。かなりなるほど。ペダルとの相性がいいのか、大きくないですね、意外と。でも結構、はい、踏んだ人はみんな踏みにくいって言います。あ、マジですか？矢尾先生は踏みにくい。ノーミュートですよね。あ、ちょっと入ってんだ。あ、そうですね。それだけ。あ、適度に。少しだけですけど。なんかカラフルなミュート。そうなんです。これミュートというか、ダイナシバンドっていう。はいはいはい。方がのカラーを一個ずつ入れてるだけなんです。まあそれがまあミュートにちょっとだけなってるかもしれない。はいはい。じゃないかもしれない。十分すぎる感じで、これはでもいいですけど、おいそれと置けないですね。そうですね。からできる。こんだけあったらこれでも違和感があんまり出ないのが不思議ですよ。普通だったらめちゃくちゃ目立ちますよね。20分ぐらい経ちましたね。やっと慣れましたね。はい、すごいビル・ブラッフォードの感じですね。すごい。
もうスティックいらなかったですね。ここいくらでもあの山菜採りみたいなキノコ採りかなんかの感覚で収穫しますね。すごいな。あ、これパイ、え、パイステの、あ、いいですね、ダーク。あ、これもビルナイト。すごいですね。かっこいい。全然わかんないですけど、もう見ただけでもかっこいい。うん、いや見た目、見た目がいいですよ。はい。奥さんが何この汚いのっていう系です。そうですね。マジでそんなに出してるのって言ってそうな感じじゃないですか。でもドラマ的には心くすぐられるんですよね。めっちゃかっこいい。で、いいやつなんですか。はい、いいやつです。わざとこういうなんかね、はい、なんかじゃないですか、こう参加した感じの時々なんか世界のなんちゃらみたいで、はい、職人が作ってたじゃないですか。緑のやつは、はい、あのアートシンバルの山本さんは分かるんですけど、はい、がシンバルとすごい相性がいいスティックみたいな感じで選んでこれいいですみたいな感じで何がちょっといい感じな。これは結構サイン入りじゃないですか。あ、これりょうさんの神田坊のプロトタイプをもらって、あ、なんかこうこれがなくなってるバージョンですか。いや、これがプロトタイプで、あ、そうなんですね。ありますドラマーの会話になっちゃってます。全然ついてきますか。これでもすごいですね、リモートの声めっちゃ重いんですよ、反応が。ああ、でもそうですよね、絶対ワイヤー、いやだってこんだけ距離あるからですね。パイプのつまりに掃除するのも大変なんですけど、これでこうめっちゃ遅。そうなんですよ、すごい遅。まあまあ、うん、へえ、ね、こんななんかこう全くやったことないような感じが。これスネアも、スネアもあのビルの、はい、Thank you.
潰れた形のバスなんですよ、トリクソン、手前がめっちゃちっちゃく、これ何インチかな、多分そっちが16で、画面が18、はい、はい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 、サイズ感が分かんないですねなんかこう比較対象がよく分かんないから、これもちっちゃく、下がちょっと小さいですね、で上が15で下が13、はいはいはい、面白っ。あ、でも原理的に全然おかしくないですもんね、ジャンベとかだってこうなってるし、 あそれは多分なんかかっこいい、フロアも上がこれ16、これ10、あ16か、下が15かなんかなんですかね、そうですよ、下12、はあ、あ、そっかそっか、長いからですね、そうですね、うん、 こっちもあっという間にここに来るから、はい、そんなにはちっちゃくできないですよね、また爪はもう14でした、え、スネアもこれ一緒なんですよ、なんちゅうこだわりなんですかこれ、いや、これそのままセットでペダルと、はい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 、そのアメリカが、あ、そうなんですね、西洋品で揃って、はぁ、いや、本当とかもう壊れてましたけど、そうか、そうか、これも下がちっちゃいですね、そうです、はぁ、面白い、揺れが揺れが本来それに慣れきってるはずの揺れが全くってことないですね、このぐらいでやっと、あ、長いですね、足が僕26.5あるはずなんですけど、こんなに余ってるめちゃめちゃ長い、うわっ、ヒールダウンしにくいですね、あ、でもない、足か、あ、でもスピードこうやって踏んじゃう人が来てる感じ、そうですね、スピードキングとかに慣れてる人だとすると、ここだったら踏みやすいですね、ここがなんか変なアクションで、それより前の方がいいっていう、ちょうどかかと位置ですね、これはちょっと通常のテクニック的なアクションは期待できないかもしれない、さすがにボルトもこれなんかソナー的で違うんです、ね、いや、それちょっと小さいんですよ、ソナーのマイナス機能入らなくて、はいはいはい、でこれなくしたら大事ですね、そうなんですよ、今日はさ、ないと思って、はい、探しました、これマジでなくなったらやばいですね、調節全く効かなくなっちゃう、へえ、すごい、あ、でもなるほどってことですよティンパニーですよ、形がやっぱこうだからティンパニーっぽい、はい、ご視聴ありがとうございました。この動画が役に立った、気に入ったなと感じられた方はぜひ高評価ボタンとチャンネル登録の方をよろしくお願いいたします。このチャンネルでは、様々なドラムの上達に役に立つ情報、それもかなり変わった、知識からの考察を加えた情報を発信しておりますので、よろしかったら他の動画も、見てください。それではまたお会いしましょう。山部みきおでした。